Hey, my name is Margaret. I'm a health coach at Calm Detox New いいよというわけで、皆さんこんにちは。体デトックスニューヨークヘルスコーチのマリです。はい、今週ニューヨークはメモリアルウィーケンドで3連休なんですよ。はい、私は相変わらず仕事しておりますが、今日ですね、皆さんにお知らせしたいのは6月の資格取得講座が決まりました。はい、で、ちょっとこれについて今日はお話ししようかなと思うんですけど、結構ね、資格取得講座興味がありますっていう風におっしゃってくださる方、ウェブサイトを見てくださってると思うんですけど、ウェブサイトからですね、サイト見たんですけど、ちょっと分かりにくいところもあって、どういうものか教えてくださいっていう風にちょこ言われるんですね。なので多分ウェブサイトの見直しが必要だなとは思うんですけど、ちょっとですね、とりあえず今日はビデオでどういう資格なのかっていうのを改めてちょっと皆さんにご説明しようかなというふうに思います。で、KD キッチンの資格、キッチンというふうにつきますので、お料理教室ができるようなそんな資格なんだろうなというふうに思っておられる方たくさんいると思いますが、はい、その通りですね。で、だけれども私たちが目指すところっていうのは、人々、そしてこの地球全体だったり、一緒にこのね、地球に住む生物とか全体で健康を目指していって、で私たちが健康でハッピーになるっていうところを目指す、それをお手伝いしたり、伝えていったりとかって、教育者として活動できる。でそれを食というツールを使ったりとか、あとは、健康なライフスタイルをサポートする、提案するっていう、そういう、思いで活躍していただける資格なんですね。で、じゃあ他のこういう健康系のものとKDキッチンと何が違うのっていうところなんですけど、多分こんな風にですね、食の健康とかもそうなんですけど、結構これからの時代、私たちが食べるものだけじゃなくて、さっきも言った地球環境を他の生物とか本当に総称的にも全体を考えて、動物福祉とかね考えて健康に取り組もうっていう動きを大きな形でやってるのって今KDキッチンだけなんじゃないかなという、そんなお料理教室KDキッチンだけなんじゃないかなというふうに思うんですけどね。はい、他にもねあったら素晴らしいですけれども、それをですねやっぱり楽しくカジュアルに、重くないんだけど愛情いっぱいにやろうよっていう、そういう人たちがですね集まって、で資格を取って私たちが、本部からですね提供するレシピだったり、あとは KD ボディっていうライフスタイルのプログラムを使って提供してですね、周りの方をヘルシーセクシーハッピーにできるという資格でございます。はい、でこれ資格の中もね2種類ありまして、厳密には3種類ね、最初にちょっと2つ言いましょうかね。で1つはホリスティックヘルスアドバイザーという資格と KD キッチンインストラクターというこの2種類の資格があります。これの違い何なんだなんですけど、まず、ホリスティックヘルスアドバイザーの方は KD キッチンと、あとはですね KD ボディというライフスタイルチェンジプログラムをマンツーマンで提供できる資格です。なので、KD キッチンだとねクッキングクラスで、来ていただいてお料理通して、皆さんにヘルスチップを紹介したりとか、あとは自分の体験とか、栄養のお話とかしながら、健康に役立ててもらうお料理でアイデアを提案する、こういうクラスなんですけど、 KD ボディの方はですねもっと深く具体的に、この一人の方が成果を出していくようにマインド、そしてライフスタイル全般をより深く、一緒にこう解決していったりね、支えていったりガイディングしていくことで、具体的な成果を出すっていうことができるのがホリスティック、KD ボディのホリスティックヘルスアドバイザーさんだけなんです。でそこまでじゃなくていいんだって、 KD キッチンで、お家もしくは、誰かのお家とかレンタルキッチンとか借りてクッキングクラスを通して、ヘルシーセクシーハッピーなことを伝えていきたいという方は KD キッチンインストラクターさんでいいと思います。でこの2種類の資格なんですけど、
講座自体はですね3種類っていうかな、3つ分けることができまして、1つは今言ったホリスティックヘルスアドバイザー、1つはインストラクターさんで、もう1つインストラクターさんなんですけど、これちょっとね料金体系が2つインストラクターさんの方ありまして、1つはですね、講座中に KD ボディプログラムが30日間体験していただける。でもう一つの方はもう本当に KD キッチンのインストラクターさんのお勉強だけ、この2種類に分かれてます。でこの KD ボディプログラムを体験することを私は正直おすすめします。なぜならですね KD のコンセプトがよくわかるし、で自分が身をもって本当に30日間コールドプレストジュース飲んだりとか、あとはしっかりサラダを食べたりとかした結果、体ってこんな風に変わるんだ、マインドってこんな風に変わるんだ。であとはですね日々のダイアリーの中でですね、一緒にアドバイザーさんか私と一緒に、コーチングでやっていくんですけど、ダイアリーをつけていく中でめちゃくちゃ学びと気づきがあるんですね。なので、この2種類のうち KD ボディプログラムが体験できる方をね、おすすめするっちゃするんですけど、今はちょっとそれはいらないのということであれば、それがないプログラム、KD キッチンのお勉強をするという、この2つから選んでいただけます。ですね、この資格取ってどうなのって、じゃあどんな風に活躍できるのっていうことなんですけど、今も言ったように KD キッチン、そして KD ボディで、ですね、私が年に 2,3 回日本に行っておりますので、ちょっとねスペシャルな活動もしていただけるわけですよ。ワークショップやったりとか、私と一緒にね。でワークショップやるとですね、普段クラスをやっていて、で、私が来ることでやっぱりねちょっと、私は KD ボディを作っている人、 KD キッチンを作っている人ですので、やっぱり普段、生徒さんに伝えることとさらにスペシャルなものをお届けすることができるんですよね。で生徒さんも、毎月クラスには通ってて、で私が来るとですねエネルギーがまた違ったものが入るので、なんじゃこりゃと思って、私ヘルシーになるっていうことをなんとなくやってたけど、またエンジンかかったみたいな、また KD キッチンに通いたいみたいな流れがよく起こりますので、こんな風にですね、ずっと一直線で KD キッチンやってるっていうのもいいんですけど、プラス年に2回そういうワークショップも開いていただいて、わーっと盛り上がって、また KD キッチンでわーっと盛り上がってみたいなことを楽しんでいただけます。はい、クラスをねやる上で、じゃあマーケティングどうしたらいいの、どうやって人を集めたらいいのっていうアドバイスも、しっかりしておりますし、サポートも行っております。ぜひですね、もしお料理するのが好きとかね、で健康って大事だよね、みんなに伝えたいよねという方、でもどうやって伝えたらいいかわからないっていう方もいっぱいいるんですよね。これ本当よく聞くんですけど、思ってるんだけど思ってることを伝えられないっていうね、周りの方がどう思うか心配だという方とかは特にですね、こういうツール使っちゃえばいいですよ。はい、KD キッチンみたいなね、ニューヨークから来た楽しいツールがある、これ使ってくださいっていう、ツールを使いながら自分の思い、あなたの思いと私たち KD の思いが合致するならですね、ぜひ KD のツールを使って、自分の思いをですねたくさんの方に伝えて、周りの方のお役に立っていただいてですね、そして自分がすっごくハッピーワクワクな毎日を過ごせばいいかなというふうに思うんですけどね。はい、というわけで6月の講座22、23、24がまず3日間オンライン講座になっておりまして、アドバイザーコースの方はその後11回にわたってさらにオンライン講座が続きます。でアドバイザーコースはですねちょっと時間がかかりますので、6月の講座が終わったら次やるのは秋です。ですので検討されている方はどうぞ6月の講座で早めに取りたいなと思っている方はお申し込みいただければというふうに思います。でこの私のビデオの後に、今回ね4月に
3月と4月と5月で日本に滞在している間にワークショップを開催しましたけれども、2回ワークショップ、2つのワークショップのアドバイザーさんたち、あとはインストラクターさんたちの、感想をまとめたのをこのビデオの後につけておきますので、ぜひですね、ワークショップの様子だったり皆さんの、活躍される様子だったりを見ていただけたらというふうに思います。6月の講座締め切りは6月18日となっております。詳しくはですね、このビデオの後の、についている一番最後についているリンクだったりディスクリプションのリンクとか見ていただけたらというふうに思います。わからないことありましたらまた連絡ください。はい、うまく説明できるかな。はい、というわけで以上となります。That's all for today. Sending you lots of love and kisses from the earth. See you soon. Bye. というわけで、経歴値ワークショップ、今日は何のワークショップですか？今日はおにぎりのワークショップ。おにぎりのワークショップを開催しました。お疲れ様でした。イエーイ。はい、主催者は、神戸で活躍している塩妻夏、アドバイザー、そしてオーストラリア在住の滝上真也です。はい、マヤアドバイザーが今日は主催しました。どうでした？やってみて。今日一言で。楽しかった。楽しかった。準備はどうでした？準備も楽しかった。楽しかったね。なんかいろいろ辛いなんだろう、そうチャレンジしなきゃいけないっていうのはいろいろあったけど、それも含めて楽しかった。よかったです。まやちゃんどうでした？私が楽しむを基本としてワークショップしたんですけど、皆さん参加者の方々の感想をいただいたらやっぱりすごく胸がギュッと。そうですよね。ありがとうございます。お疲れ様でした。そしてお手伝いしてくれたのが京都の高木インストラクターです。今日はありがとうございました。楽しい時間でした。皆さん笑顔で帰られてとってもハッピーです。はい、よかったです。これからでこうやってやっぱりみんなが集まるとみんな自体のモチベーションもすごく上がるので、これをですねモチベーションにして次につなげていってますます皆さんに楽しいヘルシーセクシーハッピーを伝えていこうと思います。今日はお疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。みんなクラスとかに来てね、KD ボディもやってますよ。イエーイ。
れ様でした。よしみさんお疲れ様。ありがとうございました。お疲れ様でした。お手伝いいただいてありがとうございます。大成功でした大成功でしたね。ね。うん、食べよう食べよう。あはい。どうでした？いろいろ。もうこの後の充実感のためだけに頑張るみたいな。そうやね。はいそうやね。でも、昔は、人を集めるのにあんなに苦労したワークショップに、今はもう今回は特に全然、そうやね。人がなんか集めてくれる感じですよね。そう人から集まってくれるっていう感じになってきたので、すごい。本当に。それは良かったなと思って。そうですね。今日もだってめっちゃリクエストをしてる人いっぱいいましたよね。次回これやってほしい、あれやってほしいみたいなね。そうです。これまたやらないとダメですね。そうですよね。本当や。そっか。でもみんなめっちゃ喜んでましたね。ですね。今回のワークショップの楽しかったことなんですか？いつもまあいろいろ違うと思いますけど、今回はなんか全てが必然的になんか呼び込んだっていう。まず場所、この素敵なね三茶カフェっていうとこ借りて、素そう晴らしい場所ですよね。それも初めてのレンタルをしたのが私たちで、初めてねさっき言ってくれましたよね。で私たちに貸してよかったって言ってはって、伝えたくなるって言ってくださいましたもんね。そうだって縁がなければ絶対にここでやることはない。ない。そうですね。なんか世間の人がすごいいいなと思っている場所でやれたっていうのが、すごい。それすごいなと思って、でまたそれによって人が知り合いが増えるっていうか、KD も広がるっていうか、その流れがやっぱりドーンとこう来るっていう感じなんじゃないかなと思って。素晴らしい。いやでもいつもよしみさん活動してるから偉いですよ。いやまあね、確かにちゃんと種まで形には確実になってますもんね。確かにすごいと思う。そうですね。だからやっぱり行動あるのみなんかなって。間違いない。まあそんなこんなで美味しくご飯を食べてまた片付けて、また次回に向けて頑張りましょう。お疲れ様でした。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しいです。